函館市議会は弁天岬台場に立てこもることとなりました。 函館戦争の最終局面、土方歳三は孤立した弁天岬台場の仲間のもとへ向かいます。しかし土方が一本木観音で敵の銃弾に倒れ、 弁天岬台場の部隊は食糧弾薬が尽きて5月15日に降伏。5月17日、榎本武明旧幕府軍の幹部が明治新政府軍の陣地亀田八幡宮に出頭し降伏を申し入れました。5月18日、こうして五稜郭は明け渡されました。 多くの人々の命と引き換えに近代日本の基礎が作られていくのです。函館戦争抜刀隊の盾の演技をご覧いただきました。いかがでしたでしょうか。ありがとうございます。